ドーン。ふう。魚も見えんね今日。ジグ。海に釣れた。カマス。カマス2匹ひっついちゃった。
海に来た。アジア。海。アジ。いいアジ釣れましたよ。ああ、ちょっと待ってよ。あっちあっち。魚がおるところを見つけたい。そのロープがないところらへんから投げろか。それ投げた。ピュン。ほんで、あっちに戻さん。そのまま待つ。下まで沈める。ちょっと糸張って。下についたがわかる？巻いて、キュンキュンキュンって。キュンキュン、もっと早巻いて。キュンキュンキュン、ほんでストップ。でピューンと下げて、下についたり、魚来たりしたら巻いて。どうでか？そしたらスキューこれぐらい巻いて、スーンと落とす。ついたらキュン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 。で、スーンと落とす。さっきここでカマスが食うとかね。アジが食うとはもうちょっと向こうやったかな。帰ってきた。ちょっとアジのところまで投げてみよう。海が釣った瞬間に帰ってきたらよかったよね。ここ。あれ釣れんねん、海で。どういうこと？ 2 匹やけどね。けどアジもカマスも2匹釣れたかで。ちょっと持っとって。下げておかしい。やばい。どういう状況？どういう状況？先っちょでカラマンボウです。ちょっと待っちゃって。うん。仕事終わらんの時歌う？練習する？大丈夫？え？何しよう？釣れん、海で。うん。あ、追っかけてきた今。海で。ルアー追っかけてきたで。引っかかった海で。海でいろんなことが起こるよ、海で。誰が踏んだ？キャン！最後まで見てくれたあなたに特別なお知らせがあります。もう少し待ってください。この後すぐに特別発表いたします。それはそうと、こちらの方が次のおすすめ動画、関連動画となっております。またよろしくお願いします。